こうして並んで二人で座って海を見ていると、なんだか心がシーンと静かになっていく気がします。今日は連れてきてくれてありがとう。私、自分の名前に海の字がついているせいか、なんか海ってすごく好きで、こんな風に遥かな海を見つめているとすごく気持ちが落ち着いて、自分の中に確かな何かが満ちていくような、不思議に温かな気持ちがしてきます。あ、ごめんなさい、ついなんか黙ってしまって。私は昔からあんまり喋るのが上手くないんです。自分でも気にはしてるんですけど、上手に喋ろうって思えば思うほど何を言っていいかわからなくなって、なんだかぶっきらぼうになっちゃう。どうしてだろう。伝えたいことも言いたいこともこの心の中にはいっぱいあるはずなのに。だから幼馴染のほのかや小鳥みたいに楽しく明るく喋れたらどんなにいいだろうって思ったことも何度もあります。やっぱりみんなあんな風に明るい子が好きでしょ。私は全然ダメなんです。厳しい家庭で育ったからでしょうか。他人にもつい厳しいことを言ってしまうし、あの二人みたいな優しさや明るさがなくて。だからそんな私をあなたが選んでくれたこと、私は今とても感謝しています。そして今こうして私に機会を与えてくれたことも。あの、もう少し近くに寄ってもいいですか。こうして海を見ながら今なら言えそうな気がします。私はあなたのことが好きです。そしてこれからもずっとあなたのそばにいて、私を選んでくれたあなたにふさわしいような自分になっていきたい。